こんにちは。スイートホームインデザートへようこそ。今日はリビングルームのソファーの後ろの部分に新しく植物を飾るスペースを作っていきたいと思います。最後までご視聴ください。それでは、レッツゴー。ということで、IKEA へ行ってきました。Pinterest で IKEA のサイドテーブルを2つ使ってコンソールテーブルのように使うというアイデアを見つけたので、今回このサイドテーブルを使って新しく植物を飾るスペースを作っていきます。旦那さんに組み立ててもらって出来上がりました。どちらのサイドからも使えるようになっています。私の大好きなお店、ホームグッズです。ホームグッズには家具とかこういったシーズンもののもの、そして植物のプランターもたくさんあるんですよね。このフェイスプランターはアンソロポロジーのフェイスプランターにすごく似てる。もしかしてそうなのかな。でも数年前にすごく流行ったんですけど、金額は半額くらいかな。だいぶ安く買えるんですよね。こういったバスケットもあるし、ペット商品とかもあるんです。ランプも種類がすごく豊富だし、植物に使えそうな雑貨もたくさんあるんです。プラントスタンドも種類がすごく豊富なのでよくチェックします。そして写真立ても可愛いのがいっぱいあるんです。では買ってきたものを紹介しますね。このランプは見た瞬間一目惚れして買いました。値段もね、クリアランスでしたからラッキーでした。かわいい。このフェイスプランター可愛くないですか？頭についてる蝶々がポイントです。つるっとしたね、陶器のような質感でですね、奥が深くてサイズの合ったプラスチックの鉢がもしあったらすごく綺麗に植物を飾れるんじゃないかなと思って選びました。プランターはもう一つ買ってきました。チューリップのね、鉢なんですね。穴を開けるというオプションもあります。私はキャッシュポットとして使っていこうと思います。かわいい。これはディフューザー、ピンク色のね、花瓶のようなこの、入れ物の中にオイルを入れて使います。写真立てこれ可愛くないですか？蝶々がまたポイントですよ。もともと持っていたこの写真立てと一緒に使おうと思います。このゴールドのトレイは棚の上の部分に置こうかなと思って選びました。このね、なみなみの感じがランプとちょっと似てる。ということで飾っていきたいと思います。結婚式の写真かわいい。
こんな感じ。どうでしょう。本なんだけど、このねヒルトン・カーターっていう人の本は集めていて、なんかどれも素敵ななんかインドア観葉植物のなんかアイディアとかが見える。これヒルトン・カーターっていうのがヒルトン・カーターっていうのがね、あれ写ってない写真が何て、これがヒルトン・カーターなんだけど、これヒルトン・カーターの本でいろんなね、これ私が持ってるのはこの3冊なんだけど、そう彼のお家なんですよ。お家とか、あとはなんか他のいろいろなアイディアとか、こういうボタニカルグリーンとかね、いろんなのがあるんだけどね、こういうそのインテリアをする上でのなんかアイディアとかにもなる本が好きで、これを集めていて、これを一緒にね全部重ねると素敵じゃないですか。でこの一番下のはホームグッズで見つけたまた別の方の本なんだけど、このジャスティーナ・ブレイクニーさん、この人はもうちょっとなんていうのかな、雰囲気的にはボヘミアンチックなこうインテリアのアイデアとか、それにプラスもちろん植物のアイデアとかも載ってるような本なんですけど、この人のデザインすごく好きで、実は今ターゲットの方でね、彼女とのコラボのねいろんな商品が売っているんですよ。植物関係の、プランターとかも売ってるし、なんか寝室に使えるようなこうベッドに使えるシーツとか枕カバーとかそういったものとかもあるし、バスルームに使うシャワーカーテンとかね、タオルとかそういったものもね、彼女のコレクションが出てるんです。私もいくつか持ってるんですけど、この彼女の本がホームグッズにあったので、これも買ってあったので、この私の気に入っているこの本たちをちょっと重ねてここに飾ってみました。こういう感じでですね。本をインテリアとして飾るのも素敵ですよね。で本といえばもう一つがこっちの私の、これもまたアンティークショップとか行った時にアンティークのなんかヴィンテージの植物の本とかあると買ってるんですけど、それが3冊今あるから、これもちょっとこういう感じで重ねました。これはなんかどこで買ったかちょっともう覚えてないんだけど、鉢として使おうと思って買ったものなんだけど、なんかあまり使うことがなくて、でもデザインがすごく好きなので、これはもうインテリア雑貨として置いてみました。で鉢、今回買ったこのチューリップの鉢は中に、これ今、ピースリリー、斑入りのピースリリーを発酵させてるんですね。そういう動画前に作ったけど、切って発酵させてるものなんだけど、ガラスのジャーに入れて、それをこの、チューリップの鉢の中に入れました。で、この、フェイスプランターには、またね、いつも私エキゾジカ本当にいつも発酵させて増やしてるから、今回またねいくつか発酵してるものがあったんで入れてみました。これねまた多分ねどんどん増えてくるので、ここがもっとふさふさしてきたらもっと可愛くなると思います。でこの蝶々とこの、写真立てのこのね蝶々がなんかこうちょっとリンクしてるじゃん。ちょうどなんかこうマッチしてていいなって思ったのと、このゴールドとランプのゴールドがまたこうリンクしていていいなと思って、こ
横には娘の結婚式の娘の写真を入れました。でこの写真立てはもともと同じくホームグッズで買ってあったものなんだけど、色もねちょうどピンク、薄いピンクにゴールドの縁取りがしてあるものですごくぴったりこの雰囲気に合うなと思ったので、こっちには、ファミリーピクチャーを入れました。でそしてその横にあるディフューザーも今回ホームグッズでねいろいろものを探している時に、なんとなくこの色がピンクとこの薄いちょっとパープルっぽい感じが全体的にかわいいなと思ったので、いくつかある中でこのディフューザーピンク色の鉢のものを選びました。これはねローズの香りがするディフューザーです。すごくいい匂いで、そこの横にはちょっとクリスタル、私好きなのでクリスタルもどっかに置きたいなと思っていて、これは私がもともと持っていて寝室に置いてあったものなんだけど、これ、ちょっとしたディッシュなんだけど、そこにいくつか私の好きなちょっとローズ系の色のものを入れて、あとこれがちょっとハートの形をしているローズクォーツなんだけど、あとこっちにももう一つハートの形をしているクリスタルがあったから一緒に入れて、これもなんとなく色が全体的に、いい感じに合ってるかなと思ったのでこの色の石にしました。そしてこれがこのね薄い部分、棚の薄い部分に何か飾りたかったんだけど、何がいいかなと思ってちょっとこれを見つけたんですね、最後の最後で。これってこのなんかこの縁取りの感じがランプのこのシェードの縁取りの感じとなんかリンクしていいかなと思って、こう正面から見た時にこうなってるのがね可愛いなと思ったので、あと色もねゴールドなので全体的にバランスよくなったかなと思ったのでここに置きました。でこの下に置いたのは、これはまた別にだいぶ前に私が切った、エクゾジカを直接、レカに植えて発根させたものですね。よく育ってます。これはねちょっともう少ししたら水入れなきゃいけないけども、下からね根も出てきていてすっごくよく育っていて、これ見えるでしょうか、ここにすごい新しい芽がいっぱい出てきてるんだけど、この鉢の中を見てみるとほらすごい下からニョキニョキって出てきてる。すごくこれはもう本当に一個も発根してないもの、もう全く切ったばっかりのものをただ植えて、レカの中で発根させたものです。エクゾジカはねこの方法ですごくよく育つのでおすすめですよ。でこれがちょうどこのスペースにもあったので、もうねエキゾジカはたくさんあるから飾るものはたくさんあるので、これもちょっと前に作ってあったもので、ダイニングの方に置いてあったんだけど、ここにちょうどいい大きさだったのでここに置きました。でこの、スネークプラントサンセベリアなんだけど、これはもともと土に植えてあったものを土からレカに植え替えたものなんですね。はい、そして最後このベゴニア、これすごく綺麗に育ってませんか？私はもともとベゴニアはキャビネットの中でしか育てられなかったんですよ、うまく。で去年ちょっと実験的にこのシンバットと、ピンクミンク、この2つをこういうふうにこれ実はここに3つの鉢をギュギュギュと入れてあるんですけれども、そうこの鉢に植えたものを、キャビネットから出してうまく育つかなって実験的にやっていて、少しずつねこのキャビネットの外の環境に慣れてきて、でこの大きな鉢に入れて常にこう土が湿っているようにしています。ベゴニアが育ってくるとこういう感じでなんか横に広がってきて、なんかこの育ち方がすごくちょっとアートっぽくって可愛いなと思って、この全体的なバランスにこの左側にこれを置くことですごくなんか素敵になるんじゃないかなという思ったのでこれを持ってきました。なんかすごい自己満足ですが、私はすごくここが気に入ってます。この黒いねス
スタンド、これも実は IKEA のものなんだけど、ここにちょっと置いてみました。さあ、全体的にこんな感じです。ということで、今回はリビングルームのソファーの後ろの部分に新しく植物を飾れるスペースを作ってみました。出来上がった感想は、いい感じにできたなと思って実行満足です。今までここに植物を飾っていなかったのが不思議なくらいなんかしっくりときて、リビングルームの雰囲気がさらにアップグレードしたような感じがします。今回も最後までご視聴ありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。